ける。負けるよ。メラボ出動可能です。はい、やっと勝ったー。まあ、ダイジェストでお送りしたと思うんですけど、ハイパーフィニッシュ2つ取れたのはいいところですね。そうだ、よくやった、よく頑張ったな、シゲノ。見事だった。やはり君との勝負は楽しかった。しかしよくあんなに操れるもんだな。操ったんじゃないですよ、一緒に自由に空を飛んだだけですよ。スポーツブラって俺すごい好きなんだよね。雨かける鉄姫は君に雨かける鉄姫という名を授けよう。なんか命名された。君の二つならどうだ、大会優勝者にふさわしいと思わんか。いやですよ、なんか中二病っぽし。国上先輩が、先輩からもなんとか言ってくださいよ。ブブブ、いいじゃないか、 お前にぴったりだ。こういうものありがたく受け取るもんだ。いやな、優勝セレクト防衛大附属高校シゲの極み国上サイリペア。なお表彰式はラボにてを、はい、あと2戦から？ノーダメージ処理無理でしょ。ね、あのね、白鳥先輩のね、ガトリングの威力がおかしいんだよな。あれ、あんな強いのかな？びっくりしたんだけどな。はい。ここが夢あるしたか？あ、ここだ。ラボというよりもシミュレーションルームみたいですね。すごい広い。あー、すごい。楽しい。これが表彰式だと思うか、何か予想おかしい。そういえば何かこの大会に裏があるとか言ってた人がいましたね。優勝おめでとうございます。これはスピーカーから。優勝商品の銃へ移りたいところですが、どうやらこの場合招待されていないはずの野ネズミが2匹ほど紛れ込んでいる。あれ、ラウラさんたちだ。聖アダムス学園、アダムス女学園のやつだから、なぜこんなところに。あ、そっかそっか、ランちゃんが来たからか。あいにく少々立て込んでますね、失礼。相変わらず偉そうね。お前たちはこんなところまで来て何をしている。あら、察しの悪い隊長さんにあなたたちにちゃんと情報を与えたはずですわよ。もう一体どうなってんのよ。それはこれからわかること。ラウラ様、とにかく例のブツを探しましょう。本当に手癖の悪いの ネズミね。あなたたち頂戴しないのだけど、来てしまったものは仕方ないですわね。すべて私のために働きなさい。なんか変な音があの二人の周りから。ん、あいつらの結界が張られるんだ。危険です、一旦離れましょう。いえ、ラン、今引くわけにはいかない。今度はこいつらがやつられるんだ。邪魔者は排除する、邪魔者は排除する。
あの人たちメトロとこっち向けてますけど、なんでですか。あの女神型メトロによって操られているようだ。まったく私たちにとっても邪魔者ではないか。何しに来たのやら、まったく。さあ、戦って、もっともっとシャルムを捧げるのよ。あの、アダムスの二人、こっちに来ますよ、先輩。どうしますか。戦うしかないのか。やるの、シゲのやるぞ。せっかく表彰式だったのに、いろいろ台無しだよ。行くよ、テックジーナス。本当の名前なんだったっけ。まあ、ケイちゃんになってるんですけどね。困った時のサンダーダイル。そう、一回やってみたんだけど、白鳥さんがね、格闘ガードとかいうわけわかんないものつけてたせいで、ケイちゃんが速攻で殺されたんですよね。だからまず二人して、白鳥さん狙った結果、意外、絶対ち、でも、ラウラさんは確かね、耐久がそんなねえんだよな。あと、サンダーショットさえ、削れば、意外と。あとね、ついに多脚になりましたね。よし、サンダーショットが当たんなきゃ怖くねえんだ。とりあえず動き回る。ケイちゃん頼むよ。ビーム調子に乗って打ちすぎたな。あ、食らったか。こんだけ動き止められるのきついよな。はいはい、サンダーが、脚部か。待って、やられてますね。あっちはあっちでボコボコにされてますね。よし、とりあえずミサイル貯める隙があればよかったんだけど、ちょっと待って、せめてケイちゃんがデイケの棒と返してしまった。ラウラさんは先にいけるか。ビームの、待って、多脚その詰めてくのよくない。 OKOK、 あいつ完全ガードとかいうやつ持ってるのか。だからか。あ、なんか出がだいぶ遅かったね今。くそ、くんなし。よし、とりあえずこれでどうにかなるっしょ。あと完全ガードだよな、あれな。でも結構削ってくれてんだよな。右腕を破壊された。あとね、ミサイル貯める、あれが、ミサイルの威力がやっぱね、大きいからね、貯められればだいぶ違うんだよね。えい。完全ガードは良くない。でも、やるじゃん。言えば多分そう、あー、うまいな、それはうまい。えい。あとあれか、耐久が高いんだな、やっぱりな。出が遅い。完全ガード100度。完全ガードは多分縦だよな。チペットパンチ、えい。やったー、普通に倒してしまった。まあいいや、とりあえずこじだからいいや。ミサイルがそんなクリティカルすると思わなかったな。うわ、何も手に入んない。バタッ。セアダムスはまだ2人とも脱がしてないよね。いくら元スペックが高かろうが、あいつには限界があるのかしらね。まあいいわ。自己紹介がまだだったね。私はただらみれ MR 社のカープ、そしてこの大会を仕切るものよ。あんたが死亡者、 MR 社の偉い人が何やってんのよ。もうせっかく優勝したのに台無しじゃないか。まあこの子に及んでめでたい娘ね。おめでたいか。でもまあそこで食べてる連中とは違って純粋に大会に出てくれていて助かったわ。ことのせいだから教えてあげる。この女神型メトロットには、魅力石というものが仕組まれて、それがロボトルの、モナカに生み出される。シャルムというエネルギーを吸っていく。そのシャルムを使えば無限の力を手に入れる。あれ、最中でもモナカ、確かモナカってああいう感じであったんだよな。同じだったよね。で、ここら辺は確かね、ラウラさんの方がいい気がするんだよ。サンダーショットの方がいいはず。あいつ飛んでるから。行くぜ。
これ ラウラさん倒れてるけど選択できるよね。大丈夫だよね。それにしても美しいわね、その若さ。でももう少しで、もう少しでたまらないよ。あなた相手何を企んでるの？言ってなかったかしら。こっちもやっぱ永遠の若さか。また手に入れることができる、それが私の夢。あんたの私利私欲じゃない。それに大勢の人巻き込んで目立ったまで利用して。でもこれまた手に入れることができるってことは、鬼の力にはその若返り効果っていうのもあった。若返りかわかんないけど、まあ若返りなのかな。昔の私がすげえ成長しちゃった感じだよな。このその腐った根性を叩き落ちてるんだから。行こう TG。 トップガンナーか。そうだそうだ。もうほとんど面影ないよね。右のミサイルだけしかねえんだ、残念ながら。あ、ラウラさん倒れてるけど使うことはできるんだ。キビキビ働け。瀕死状態になってもいい。あれだね、秘伝技を使える昔のポケモンですね。もう最近のポケモンはね、秘伝技っていうあれがなくなってしまった。ちょっと悲しいですよね。そんな感じ。倒れていても戦え。君のサンダーショットが必要なんだ。な、左腕か。左腕のミサイルしかも面影ねえかんな。そうか、お前、レーザーの威力よ。ミサイル、そうか、溜めてる暇ねえのか、トラップのせいで。待って、あれマジうぜえな。よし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 、いいね。トラップな、トラップでちょっと効き食らいすぎなんだよな。よし、とりあえずトラップ見える位置にいて、よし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 、ある程度破壊しちゃえば。死んだ。頭当たったの。それ良くないな。あ、違うな。全体にわけわかんないほどダメージ入ってんだ。あのビームトラップやっぱ強えんだな。右手変えた方がいいかな。相手をなるべくひるませるやつがいいんだよな。でも、ミサイルもそこミサイルじゃないか。ライフルもそこそこ威力高くて連発効くからな。頑張ってじゃあビーム避けるしかないか。離れてやっぱ撃つしかないよね。ミサイル撃って破壊していくしかないか。そうだな。あのレーザーなんだろう、2発ぐらい出てるよ。あのレーザー強えよな。もう壁でさ、なんとかレーザーを遮断してさ、このリバイブされちゃうと厄介なんだよな。えい、動き回って、とりあえず今のところ結構さいい感じに、やっぱタケクの2段階ジャンプが使える。よし、ほら、やっぱサンダー強えよな。サンダーショットが強いで、ダブルリバイブしてきたらビーム、あー、ひるませられなかったな。何、ラウラさん速攻で倒した。うっせ、いいねいいね。あ、ビームひるみ効果ないのかな、もしかして。なさそうだな。じゃあラウラさんに頑張ってもらうしかない。うっせ、
ついにもうバインダー撃つ。あ、撃ってそれか。よしよし。で、オーガマキシムもう発動させて、よしよし、どうにか間に合ったね、今倒せ倒せ、もう倒せ倒せ、ここまで来てリバイバーチャレンになってないって。いいねいいね、サンダーショット。ラウラさんが生きてるっていうのが素晴らしい。お、ビームトラップ、とりあえずあれだけ吐かせれば違う。もう試しちゃうか。あ、ダメか、ダメだったか。あ、待て待て、足か、足ならまだいいや。ここで、いいねいいね、ラウラさんがまだそんなに食らってないから。いいね、ラウラさんすげえ頑張ってんな、やっぱ強えな、相性結構良さげーよね。さよなら。あ、クソ、まだか。脚部か、あともうちょい。やったー、ラウラさん、はあ、なんかビームの出が遅かったな、変なボタン連打しまくったせいかな。ラウラさん無傷じゃねえ、あの人全然食らってねえじゃん。まあいいことですね。こんなことで、こんなとこで、私は永遠の美を得たはずなのに。やったね。高速中それかセレクト隊へって連絡だ。私がですか、セレクト隊になろうという人間がそれ以外できなくてどうする。1年の頃からもう予行練習、セアダムスたちの人たちがいません。何、あはは、スピーカーからあいつらの声が。君たちのおかげでこちらの目的は達成した。一応礼を言っておこう。それで失礼する。あいつらさっきまで食べてたのに全然元気そうじゃないか。だってラウラさん一緒に戦ってたしな。あの人たちの目的は多分ね、聖アダムス学園編で明らかになるんじゃねえかな。これくらいの騒ぎで済んだのは彼女たちのおかげかもしれんな。私たちの優勝どうなっちゃうんでしょうね。心配しなくても大丈夫だ。優勝したのは事実。だから胸を張って帰ればいい。そうですよね。セクト隊が到着したようです。タタラミレを引き渡して状況報告。行くぞシゲノ。まだ帰れないのか、残念。またとないいい危険、いい経験だ。グズグズ言ってないで、さあ行くぞ。助けて、諦めなさい、それがあなたの仕事よ。もういやー、ふぅ。60秒以内に勝てんのこれ、なんか面白い感じだな。気持ちいい。みんなの水着姿をやめますもんね。なんかテンション落ちてきましたけども、あ、トップガンナーはじゃあメンテ中か。国上じゃなかった。見つけるの早いな。やっぱあの人はセレクト隊の天職だよ。卒業した後なのかな。国城のセレクト隊バカ。国城だったよ。こういうのって意外とすぐ捕まりそうよね、この後ね。よし、シギノさんのギャラ、あ、白鳥さんが出た。おうおう、
もう次出たか。でも国城先輩行きましょう次ね。まあ、またぐけども。さああとはじゃあ一枚絵を見てその後のあれを見て終わりかな。ギャラリー。おうおういい感じいい感じ。さっきパラシュート。ちょっとローすぎやしません？すごいローだよねあれね。いいんですかあれ。随分際どい水着着てますね。資源の清み、資源のでよかったらしい。で、切り替え。第三セジェット戦闘機が来。戦友であるメダロット TG と共に空を駆ける夢を叶えた資源の清みは、メダロッターとしてさらなる高みを目指していた。そして現在の目標はいかにして国城さゆりの監視網を破るか。一流を超えてこそ超一流。そう言って、訓練をサボる作戦を練る清みだった。多分、卒業後の話かなんかなってんのかな。まぁ、ちょっと、あれがわかんないけどね。よし、ご視聴いただきましてありがとうございました。次回は、国城先輩じゃなくて国城先輩編をやっていきたいなと思います。さよなら。